ブーン、ブーン。こんにちは、ミントです。当然ながら F1 ドライバーにも様々な性格の人がいます。人間性がいいと結果に関わらずファンも増え応援してくれますが、その逆だと結果を出したとしても次第に周りから人は離れていきますよね。今回は結果を残し素晴らしい人間性を兼ね揃えた伝説のドライバーをご紹介します。人間性というのは結果、そしてお金をも生み出すのかもしれませんね。1960年のローマオリンピックを目指すイギリスのクレー射撃の代表候補の一人だったのが、後に偉大な F1 ドライバーとなるジャッキー・スチュワートです。ジャッキー・スチュワートは兄がジャガーでレースをしており、次第にレースの魅力に引き込まれていったといいます。レースを始めたジャッキー・スチュワートはいきなり才能を開花させ、その活躍が F1 関係者の目に留まり、1963年に F1 チームクーパーから F1 のテスト走行の機会を与えられました。そしていきなりクーパーで6年目を迎えたレギュラードライバーで、後のマクラーレンの創業者となるブルース・マクラーレンよりも速いタイムを記録し、関係者を驚かせました。翌1964年には激戦のイギリス F3 で見事にタイトルを獲得し、 F1 昇格に向け関係者に結果で猛アピールしました。そして1964年の F1 でグラハムヒルの手で2勝を挙げ、コンストラクターズで2位に輝いたトップチーム BRM ブリティッシュレーシングモータースのレギュラードライバーに大抜擢されたのです。ジャッキー・スチュワートはいきなり第2戦のモナコで3位表彰台を獲得し、第8戦のイタリアグランプリで見事に初優勝を成し遂げ、エースのグラハムヒルに次ぐランキング3位を獲得しました。しかしその後チームは低迷期を迎え、思うような結果を出すことができなくなり、1968年にフランスの自動車メーカーマトラのセミワークスチームに移籍しました。マトラでの1年目は計3勝を挙げ、ドライバーズランキングでも2位を獲得するなど、改めてその才能を結果で証明してみせたのです。そして2年目となる1969年には11戦6勝という圧倒的な成績で悲願の初タイトルを獲得しました。その後マトラを率いていたケン・ティレルがフォードとの契約終了などからコンストラクター名をティレルに変え、ジャッキー・スチュワートもそのままチームに在籍しました。そして1971年には11戦6勝で2度目のタイトル、1972年にはロータスのエマーソン・フィッティパルディにわずかに及ばずランキング2位、翌1973年には15戦4勝で自身3度目となるドライバーズタイトルを獲得しました。今では伝説となったティディルは通算23勝を挙げていますが、そのうちジャッキー・スチュワートが15勝しているんですよ。そして1971年のコンストラクターズタイトル、2度のドライバーズタイトルも全てジャッキー・スチュワートの功績なんですよ。1973年の最終戦アメリカグランプリにはチームメイトのフランソワ・セベールが予選でガードレールに激突し、そのまま亡くなったことにショックを受け出走を取りやめ、そのまま引退したのです。そして引退から24年後の1997年にスチュワートグランプリを立ち上げ F1 にカムバックしたのです。チーム3年目となる1999年にはジョニー・ハーバードとルーベンス・バリチェロによりコンストラクターズ4位を獲得し、トップチームに近づいていましたが、その後チームはフォードに売却され、ジャッキー・スチュワートもそのまま F1 から離れていきました。ジャッキー・スチュワートはチャンピオンのセナに対しても君は危険な運転をすることが多いと指摘するなど、 F1 の安全面を常に気にしていました。そして FIA の次期会長への出馬を要請された際にはこう語っていました。会長は過去にも現在にも F1 に関与していない人物であるべきだと思う。ジャッキー・スチュワートは学校での成績が悪く高校を退学しており、後に文字の読み書きが困難な失読症であることも判明していますが、それをものともせず全てを自身が結果を出すことで証明してみせた素晴らしい人物なんですよ。近年新たに F1 ファンになった人からすれば、過去に活躍したドライバーはあくまでタイトル獲得数などの結果だけしか見ない場合も多いかと思いますが、このように人間性などを知ることで改めてそのドライバーの偉大さがわかるかもしれませんね。2001年にナイト称号を授与された
サー・ジョン・ヤング・スチュワードは今年の6月11日で81歳になります。これからも長生きしていただき、現代の F1 を見守ってほしいですね。私たちもそうですが、人間性がいいと勉強や仕事の成績が悪くても支えてくれる人がいたり、教えてくれる人がいたりしますよね。逆に人間性が悪いと、結果を出したとしても次第に周りから人は離れていきますよね。ミントも普段からいろんなことを気をつけようかなと思いました。それでは次回のクレアの衝撃をお楽しみに。おやすみと。